さて始まりましたオーガニックシティ木更津。この番組は木更津市の情報を私たち市の職員が皆様へお届けします。今回は産業振興課石井と宮野がお送りします。よろしくお願いします。今回の話題はこちら、電子地域通貨アクアコインについてご紹介します。木更津市初の電子地域通貨アクアコインが始まって1年が経ちましたね。アクアコインはスマートフォンのアプリでお店での支払いを行えるもので、主に地域経済の活性化と地域コミュニティの活性化を目的に始められました。木更津市内のお店限定で使えるものなので、地域のお店での消費に期待ができるんでしたよね。はい、また現在は地域のまちづくり活動などにご参加いただいた方にラズポイントとしてアクアコインのポイントを配布する取り組みも行っています。ラズポイントをきっかけに地域活動がますます活発になるといいですね。アクアコインの使い方をここでもう一度簡単におさらいしてもらえますか。まずはお使いのスマートフォンにアクアコインのアプリをダウンロードします。その後アプリにコインをチャージしお店で使います。チャージは自動チャージ機、プリペイドカード、君津信用組合の本店と各支店窓口で行うことができます。現在使えるお店はどのくらいありますか。はい、およそ480店舗になりました。また昨年10月から今年9月までの1年間でおよそ1億6000万円がチャージされ、およそ1億5600万円が利用されました。かなりの額が利用されていますね。今アクアコインにチャージするとお得だと聞きました。今アクアコインをチャージするとチャージ額の 3% のポイントがつくキャンペーン中です。さらに国が実施しているキャッシュレス決済に対するポイント還元により、最大 5% ポイントが還元されるため、アクアコインの利用によって最大 8% のポイントがもらえます。それはすごい。今後さらに多くの人にお使いいただくためにどのような取り組みを行っていくのでしょうか。現在スマートフォンを持っていない、または持っているが使い方がよくわからないという方を対象にスマートフォン教室を開催しています。どのような方にもアクアコインを使えるようになっていただきたいため、今後も継続的に教室を開催する予定です。それはいいですね。実際スマートフォン教室の参加を募集すると1日足らずで定員に達してしまうほどの人気です。さらに現在実施しているプレミアム付き商品券事業においても、アクアコインを使うとさらにプレミアムです。通常2万円で2万5000円分の商品券を購入できますが、アクアコインで受け取る場合には同額分のプレミアムアクアコインを受け取れることに加えて、さらに1000円分のポイントももらえます。プレミアムアクアコインについては全国で唯一の取り組みです。すごいですね。今後アクアコインの流通量がますます多くなりそうですね。コインの流通量が増加すれば、さらに利用者や加盟店の増加が見込めるなど、良い循環も生まれそうですね。そうですね。さまざまな場面でアクアコインを利用できる機会を作り、一人でも多くの方に使っていただきたいので、まだ使ったことのない方は、ぜひアクアコインをダウンロードしてみてください。よろしくお願いします。今回のオーガニックシティ木更津はこの辺で、次回はご覧の内容をお送りします。またね。